めいちゃん行ってくんで。バイバイ。ざらついた心はどうすればいい。I wanna feel my love、 こうしていつも愛を感じて。始まるよ。毎度いらっしゃいませ皆さん。ユムロック劇場ようこそお越しいただきありがとうございます。パカー。はい、今日はですね、七のつく日ということで、いつも大きいお店行ってたんですけどね、ちょっと趣向を変えまして、まあ大手のお店に来てます。抽選250番っていうことで、並びはね400-500ぐらいかな。平日なのに日本終わってる。もう嫌だよ、日本詰めな。コロナウイルスもあるし。はい、というわけでかなり人数がいまして、まあ平日なんですけども、ほんまにもう日本は先進国から後進国に、まあ、入ったんだなと、そしてパチンコパチスロ人口は減ったと言われておりますが、この現場を見る限りは逆に増えていってしまってるんじゃないかと。これから先日本はどうなっていくんでしょうね。高齢化社会ですし、若者がね、こうやってずっとスロット打ってて。ねえ、ほんまに、僕、20歳とか21の時、並び500とか400とか、もうめったになかったっすけどね。もう年に1回とか、そんなレベルやったんちゃうかな。すごいね、ほんとに。うん。ねえ、どうなるんでしょうね、ほんとに。怖いね、日本は。もうね、今から外国の時代は思います。僕も、自分の自宅、持ち家がどうにかなれば、もうね、ほんと外国行きたいなって、実は思ってます。はい。皆さんどうですか、台湾で一緒にパチスロ店を経営するとか。面白そうですよ。まあまあ、話はそれましたが、まあ、A タイプ。まあ、B 派なんか、ここはバーサスもあるし、アレックスが2台だけあるんですよね。だからまあ、それの中のどれかって感じですかね。もうその雰囲気で決めます。まあ一応、花火の狙い台っていうのは、まあ作って、バーサスも作って。ただ、アレックスはね、もう2台しかないんでね。まあまあ、2分の1で入るのか、それとも入らないのか。普通に考えたら、まあ、入れへんかなと思うんで、アレックスは最終候補として。今月の負けがね、約2500枚なんですよ。これを取り戻せるように今日は目標として、稼働していきたいと思います。おっす。それでは行ってきます。おっす。さあ行くぞ。
ね。Get to it.
with me. Let's go. Thank you.
dance with me.
DJ。 お疲れ様でした。スクワップ設定1でしたね。多分もう年中ずっと1なんでしょうね。ここのお店ね、前回の花火の、悪魔的花火の5っていう動画で、朝ディスクアップ何かしらいじってるんですよ、朝。で、今日はね、朝見たらいじってなかったんですよ。だから多分、まあまあ推測やけど全部1なんでしょうね。昨日からのずっと引き継ぎでいじってないと思いますわ。まあまあディスクアップってやっぱ運だけですね。設定1でもね、もうまさかの高設定かって思わせるぐらいのレギュラーね、バカバカって弾いたり、チェリーレギュラー弾いたり、まあジャグラーも同じような感じは思いますよ、だから。そんなね、お店って高設定入れてないはずやから、ほとんどが1やと思うんでね。まあ何はともあれ今日は、まぐれのこの左の引きで当ててよかったです。これで今月マイナス1万ぐらいまで戻ってきたんで、まああともうちょっとですね。はい。と、稼働日はもう残すところ1日やと思いますが、その1日で、なんとか、プラスに持っていきたいと思います。おっす、それではまたお会いしましょう。今日こそは俺様の出番だぜ。おい、お前それはやめといた方がいいぞ。へっ、うるせえんだ。ピャー、今からハマれー。ピシー、どりー。皆さんもディスカンプには気をつけてー。バイバーイ、お会いしましょう。うずり食べよう今日。